こんにちは。行政書士社会保険労務士の大園です。中小企業経営のちょっといい話ということで動画をお送りをしております。今回はトピックスとして静かな解雇に関する問題を取り上げてみたいと思います。この静かな解雇という言葉聞いたことはありますでしょうか？以前別の動画で静かな退職というものを取り上げて解説をしました。これと合わせて出てきたのが静かな解雇についてです。この静かな解雇というものは従業員自らがもう辞めます。自主退職をしますと言わせるような行為をすることになっております。一方、静かな退職というのは従業員側が会社と距離を置いて退職の意思はないけれど勤務を続けていくという問題でした。この静かな解雇問題点は会社にあるのでしょうか？上司にあるのでしょうか？この静かな解雇が発生をしてきた経緯、問題点、対応について見ていきたいと思います。今回の概要ですけれど、まずは静かな解雇とはどのような状況なのかですけれど、この概要についてこの発生の経緯も合わせて見ていきたいと思います。そして静かな解雇、具体的な内容は出ておりませんが、典型的なパターンとして考えられる行為をいくつか取り上げて紹介をしてみたいと思います。では、これらの典型的なパターンによって従業員が自主的に退職をするということに法的な問題点、リスクはないのかといった法的な部分を見ていった上で、では自分の会社の中で知らないうちに静かな解雇というのが進んでいないかというところをチェックするためのチェックポイントをご紹介をしていきます。まずは静かな解雇とはどのようなものかですけれど、明示の解雇ではなく、従業員を退職へ向かわせる状態と言われております。従業員自らもう辞めますと言わせるような状態になっています。では、このような静かな解雇がなぜ発生をしてきたのかといった部分ですが、発生の経緯ですけれど、まず一番大きいのが働き方、管理職の役割の変化と言われております。人手不足によって従業員一人当たりをもっと大切に育成をしていく、教育をしていくといった視点が生まれてきまして、育成再配置の重要性がアップをしてきている。それに伴って管理職の役割というのも変化をしてきていると言われております。昔の監督といった部分から今は従業員を支援をしていく、対話をしていくという形に役割変化というのが起きております。これら拍車をかけているのがコロナ後に進んできたリモートワークですとか、高齢者、女性、外国人の労働市場への参画というのがあるかと思います。また、日本の労働法においては、解雇手続きが非常に厳格になっております。それに伴って人手不足なので人は採用をしたい。ただ、採用した人間のより効率的、生産性の高い人であるといった企業の望みもある中で、能力と賃金のアンバランスが生まれてきている。ただ、人手不足といった状況で採用せざるを得ない。まずは人材確保せざるを得ない。一方で最低賃金は上がってきているといったところで、人件費の削減の手段として考えている企業もあるようです。そして、まずは企業としての問題点では、制度設計の弱さということで、このような管理職の役割変化に伴って、管理職へ教育が遅れていることによって、このような静かな解雇問題が発生をしてきているというふうにも言われております。また、従業員への評価の基準が曖昧であったり、何かあった場合の相談窓口ですね、相談体制が未整備であるというのも、この静かな解雇が進んできている原因の一つと言われています。この静かな解雇と似たような言葉で昔窓際族というのがありました。この違いを少し見ていきたいと思います。窓際族と言われている内容はですね、その前提条件としては企業における終身雇用、年功制というのがあった時代になります。
このような状況の中で、従業員は退職はしない、させないで、社内で温存をしていく。ただ、重要な仕事は任せていないという状況でした。一方、この静かな解雇というのは、従業員を退職へ向かわせる、外へ向かわせる意図というのがある点で大きな違いがあります。ではですね、この静かな解雇の典型的なパターンとして考えられるもの、どのようなものがあるかですけれど、典型的なパターンとしては、仕事を外す、情報を止めるという対応です。会議やプロジェクト、そして親睦会などから外されるといった対応を取る。また、従業員に対して現実的ではない業務量を任せる。異常に負担の重い業務、また非現実的な仕事量を課すことによってバーンアウト、燃え尽きる、精神的、心身ともに消耗してエネルギーをなくす。それによって意識低下を招かせる。また、無意味な仕事や退屈な仕事を割り振るというのも典型的なパターンの一つと考えられております。自分の能力以下の仕事、雑用を任せることによって自身が正当に評価されていないと感じさせる。そして上司が関心を示さない、無視をするといったところも典型的なパターンの一つかもしれません。目標と成長に関する対話がないという従業員は、やはり自分自身の価値が認めてもらえていないと感じてしまうことが多いようです。これらの行為をすることによって、結果として従業員は自ら自主退職というのを選択をしていくというのが静かな解雇の典型例かと思います。では、この静かな解雇の法的な問題点はないのかですけれど、やはりですね、解雇であれば、労働契約法16条になりますので、解雇権の乱用という形になります。客観的な合理性、社会通念上の相当性を欠く解雇というのは無効になってきます。それがですね、退職勧奨をしていないと言っても、退職勧奨か否かというのはその実態で判断がされます。また、能力不足の解雇といってもですね、単純に能力不足で解雇というわけにはいかず、手順が必要になってきます。改善の機会を与える、指導をする、面談をする、再配置を検討するなどの対応が必要になってきます。また、この静かな解雇をですね、自ら辞めることになったとしても、パワーハラスメント、嫌がらせに該当する可能性があります。業務を与えない、能力に見合わない、低難易の業務だけを命じる、またはですね、無視をするなどの自主退職に追い込む行為というのはパワハラに相当しやすいと考えます。パワーハラスメントに関して、この要件は別の動画でもご紹介をしておりますので、そちらをご覧いただければと思いますけれど、やはりですね、人事異動、配置の転換、業務上の必要性、合理性というのがある必要があります。また、自主退職をしたとしてもですね、その結果、その後から損害賠償、慰謝料請求というのが発生する可能性もあります。成績を不審にした過度な退職勧奨などに関しては、慰謝料の支払いが命じられたケースもありますので、注意をしてください。ではですね、自社でこの静かな解雇が進んでいないかどうかのチェックのポイントですけれど、まずは自社の中で必要な十分なコミュニケーションが取れているのかというのを見てください。最近よく静かななんとか〇〇というのが流行ってきておりますけれど、この静かなとつくものは、おおむね労使ともに必要なコミュニケーションを避けている、十分ではないことで生まれているケースが多いかと思います。やはり静かな退職に関しても、実際に会社を辞めるわけではなく、心の中で会社と距離を置いて定時退社や必要最低限の業務しか行わない働き方になってきますので、コミュニケーションを避けているという状況になってきています。また、企業の中で管理職の役割の認識と理解というのが進んでいるか、浸透しているかという部分ですね。この管理職の教育、理解が不十分であると、育成放棄、情報の遮断、雑務化というのは指導という名目であっても紛争化をしやすいと思います。十分な研修、理解、トレーニングというのを行ってほしいと思います。またですね、自主退職であったとしても、
本音が聞けるかどうかは難しいかもしれませんけれど、退職者への十分なヒアリングも行ってほしいと思います。退職理由、そして問題点の洗い出し、次への改善策の検討に活かしていただいて、このようなことがないような対応を進めてもらいたいと思います。やはりですね、改善点としては、コミュニケーション問題だったのか、能力評価なのか、育成の問題なのか、相談先がないのかといった部分、様々な退職理由があるかと思います。中小企業においては、相談先においても人的関係が強すぎるので、特異性が保てないというケースも出てくるかと思います。そういった社内での窓口での体制構築が難しい場合はですね、外部の窓口設置というのも検討すると良いかと思います。では自社でどのように対応していったらいいのかといったところですけれど、企業の規模や業種等によって変わってくるかと思います。このようなことが起きないように自社で対応したい、予防をしたい、自社の場合は何が問題点なのかといった部分ですね。気になる点があれば、まずは専門家にご相談いただければと思います。相談の上で情報収集をするのが第一歩だと考えております。今日の内容が明日からの経営にちょっとだけ役に立つことを願っております。ご視聴ありがとうございました。それではまた次回。